日本が韓国の輸出管理を見直し、ホワイト国からも除外したことを受け、韓国の与党、共に民主党は、日本経済侵略対策特別委員会という、まるで敵対国かのような委員会を発足。福島第一原発の事故について、嘘のデータの放射能汚染マップを作り、チェ委員長が、今からでも、安倍政権は韓国に対する経済侵略を正常化し、元の位置に戻させることが日本の国益に役立つとまで語っていたことは以前にもお伝えしましたよね。そんな韓国ですが、10月2日、北朝鮮がミサイルを日本海に向けて発射した際、恥も外聞もなく日本にミサイル情報を教えてくれと言ってきたことが話題になっています。こんにちは、世界のカラバンのエドワードです。2日の午前7時ごろ、北朝鮮が発射した弾道ミサイルの落下地点は島根県沖北350キロ付近の日本の排他的経済水域内と見られると河野防衛大臣は記者団に説明。今回の発射された弾道ミサイルは1発で、上空で2つに分離した可能性があるとの見解も発表。通常の弾道ミサイルより高い角度で打ち上げるロフテッド軌道で、最高高度は900キロに達したらしく、つまりもし通常軌道で発射されていた場合は、飛距離がさらに伸び、十分に日本の都市を攻撃できる危険性の高い弾道ミサイルだったんです。さて、河野大臣は発表していないのですが、実はこの日、韓国は日本に対して弾道ミサイルの情報共有を要請していたんです。韓国のチョン国防長官は、日本は今日ミサイルに関してジーソミアを通じて情報共有の要請をしたのかという質問に対し、我々がジーソミアに基づいて要請をしたとはっきり答えているんです。日本が要請したのか裏を取ろうとしたら、自分たちの国が要請したって笑えないよね。ジーソミアの期限は11月半ばまでなので、要請すること自体何ら問題はないのですが、でもよくもまあ、あれだけ日本の方が困るだとかなんだかんだ言っといて教えてくれですか。一方の韓国軍は、潜水艦発射弾道ミサイルだとの見方を示しているのですが、偵察衛星を所有していないから発射位置を特定できないのでしょう。海からか、それとも陸から発射されたのか、韓国軍はそれすら分析できないんですよ。もちろん河野大臣は、事前通報もなく航空機や船舶の安全確保の観点から極めて問題がある危険な行為だ、断じて看過できるものではないと北朝鮮を非難したのですが、まあ口で言ってやめるのなら、人類の歴史史上戦争なんて起こってないよね。今後韓国の保守派はありとあらゆる手段を使い、ジーソミアを日本から必要だと言わせようとしてくるのではないでしょうか。二階幹事長も、譲歩できるところは譲歩と日韓議連が動き出し、雰囲気作りをし始めてますしね。日本の国益を損なうような日韓議連の動きには、今後も注意深くウォッチしていきたいと思います。以上、最後までご視聴ありがとうございました。